県の緊急会議では今後の台風10号の進路や現在の被害状況などが共有されました。また対処方針として各部局の事前準備と体制強化、市町に対し躊躇なく避難所の開設と避難を呼びかける対応を確認しました。本日夜から明日の午前にかけて線状降水帯が発生する予測が発表されるなど、今後の台風の進路により本県でも大きな影響が予想されます。県民の皆様におかれましては、増水した河川や用水路、沢や崖の近くなど危険な場所には絶対に近づかないでください。